ハンサムさん、いらっしゃい。まだまだガチガチの柳沢でございます。はい、そんな感じのガチガチの司会でございますが、今回のゲスト、そんな私に助けをいろいろくれると思うであろうし、ゲストの皆さんを呼んでおります。それでは呼び込みをしたいと思います。ハンサムさん、いらっしゃい。チェーチェーチェー。すいません、本当にガチガチだったね今ね、ガチガチだったね。いやよろしくお願いします。高さん、よろしくお願いします。高さん、今日本当によろしくお願いします。そういうのマジいいからすごい名のある司会としてもう中通ってる柳田高さんですけども、僕らも逆に緊張してますから本当に、はい、すいません、ご迷惑かけたら、すいません、本当ありがとう、ありがとう、ありがとう、仕事つながるからな、すげえ助かるから、すげえ助かるから、ガチガチっすわ、本当よろしくお願いします。じゃあ、そういうことでね、まずとりあえず自己紹介をお願いしようかな、はい、皆さんこんにちは、桜田通りです、よろしくお願いします。こんにちは、平間宗一です、よろしくお願いします。こんにちは、吉村拓也です、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。行くよ。分かった、行こう。どんどん行こう。通り、そうちゃんは、はい、ハンサムライブ5回。5回も出てるんですか。ね、出てるね。意外と出てきてるんですね。うん、結構やってますね。はい、そして、吉村が、僕はコハンサムで一昨年出たことあるんですけど、うん、ハンサムとしては初です、今年。初だ。はい。まあまあそんなだけど、でもほら、芝居でさ、舞台とかで一緒にやってるし、そうですね、確かに、あ、初なんだって感じだよね。初なんです、うん、確かに、ね、今まではハンサムじゃなかったハンサムじゃ、あ、認められなかった、まだハンサムじゃなかったね、うん、はい、ということで、よろしくお願いしますよ。お願いします。はい、どんな感じのライブをやってきたかっていうのを振り返ってやりたいと思います。これは緊張しますね、ちょっと恥ずかしいですよ、はい、ということで、まず、はい、通りとそうちゃんが初登場した2007年のライブをね、はい、覚えてないな、覚えてないね、はい、どんなかね、ではでは、お願いします。VTR、スタート。怖いね。はじめまして、ああ、なんか覚えてる。めっちゃそうちゃんのネクタイカラフルな時やん、これ。いい思い出作りましょう。おお、はい、緊張してる。緊張してる。はい、続きまして、桜通り。誰こんばんは。緊張してんな。桜通りです。俺このジャケットまだうちにあるな。楽しみます、僕。さよならじゃ、皆さんも盛り上がっていきましょう。マジ緊張してるな。おお、やばいね。恥ずかしい。こちらはただの空気砲ではございません。そう、この場所は自白空気砲と言いまして、この中に入った特殊ガスを発射することで、ガスに当たった人が聞かれた質問に答えてしまうという優れものです。です。いや、無理に入ってこなくていいよ。お前セリフなかったろ、今完全に。なるほど。今までで女の子に言われて嬉しかった言葉は何ですか？爪切るの早いね。大丈夫か、お前のその女の子。いろいろね、うん、どこ見てんだよ、細かすぎるわ、お前。女の子に言っとく。ゼロポイントだからね、頑張ろう。じゃあ特別ルールしかないでしょ。いいよ、俺これそうちゃん入れたい。特別ルールあってもいいですか。行くよ、10でいく、いきます、ましょう、どうぞ。かっこいいな、頑張れ。なんか後ろにも行ったんですけど、はい、2007年はこんな感じでやりましたね。懐かしいですね。コントは懐かしいね、見てて。すごいね。恥ずかしいっすね。ね、初登場で。ドールなんかもいきなり2人だけで歌ってたもんね。そうだよ。どうして？アンサー。アンサーですよ、ね、うん。なんかさ、成長途中だったね。すごかったね、なんか成長途中だった。2007年、こんな感じだったんですよ、タケヤ君。なるほど。でもいろんなことやってますね。いろんな、ね、確かに。コントとかやったり、歌とかやったり。バスケも途中してましたもんね。ゲームコーナーとか。ドール若いね。ね、若いよな。5年前ですね。若いね、5年前。ね、5年前か、言ったら。もう顔が大人になってね、今ではね。はい。成長しましたね。いじってないですよ、それ。大丈夫。そんな心配誰もしてないから、大丈夫。はい。あ、オープニング曲、登場が出ずっぱりでそのままキューティーハニー全部抱きしめてとか、がっつり歌って踊って。やった、キューティーハニー。やったね。ね、2007年は。
え、でも結構さ、俺らさ、5回ともオープニングからずっとやれてるよね。確かに、ダンス担当的な。そう、そうだね、さっちゃんなんかもずっとダンスやってるもんね、うん、あれが楽しいんですよ、はい、今んとこずっとセンターキープなんで。そうかそうか、今年も狙っていこうかなみたいな。おあらららら、きますね。今年は宗一くんがセンターですよ。なんだこれ。どうすか、フリースローすごかったね。そう、一番遠いところからじゃん。10ポイントだっけ、ね、あそこ笑顔がいい。もうね、でもめっちゃ緊張してたのは覚えてる。ニコニコ笑顔が、あれ入れなきゃっていうことしか考えてなかったもん、うん、本当に。それではね、どんどん行きましょうか。はい、2008年の VTR です。はい、見てみましょう、どうぞ。